坊主チャンネル始まるよ。タイを釣りたい。もう釣ったや。今日ね。今日ね。タイなの？メインは。メインはタイなの。何でもいいから魚釣りたいです。あ、それは一緒です。じゃあエソな。エソでもええよ。おっしゃ。何も言わずやらないてくれます。なんかやった？なんかやった？ちゃんと合わしたから俺。あ、じゃあやろ。フッキングじゃないからちゃんと合わしたから。ブッキング大事やろ。タイだと思います。上手。あいつでよ。危な。あ？乾いちゃった。どうした？口の外乾いちやったんや。ああ。今下相当いい反応出てる。次はフジモンの番じゃないかい。お。来てくれんと困るんじゃが。でかい。と思っただけやった。ほら来てやろう。お。しかもエソっていうね。わからんわからんわからん。やらかした。やらかした。いきなしやらかした。でも今日Sランクやけど。走ったけど一瞬体感直ったけどよよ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 。閉めちゃいかんて。緩めたの。緩めてもいいかんて。ほらね。なんで俺はこいつに愛されるかな。 S ランク。おかしいな、そんなやつおらんのにな、もおかしいな。マジでもう。今日の俺はダメだなこれ。早いというのに。心が折れたよもう。もうすぐやけ。
でマジで超軽いよ。それ糸よりやねん。強いですね。家ないっすか、まだ糸よりやったら。糸よりでもないかもしれない。糸よりやった。お前ようかかったな。ああマジか。すげえショートバイトを合わせてしまった反射的に。この糸よりやと思うよ。あれついたんじゃん。あ、おるわ。それしたら、確実に女優さんやったら、堂々がポコーンって。これやべえ小田さん。いや、じゃあ、あれですよ。この前、小田さん、元チコやったっけ。ああ、おらんなった。バッカー今まだおるってや魚そこに。いやー、しまった。今の貝臭かった。船長もうフジモンが諦めたよ。まだ1時間ぐらいしか経ってないのに。あら。あら。いた。パッと入ったけど。本当はね。俺もそう思う。この人釣った段階でもう空気出るからダメよ。美味しい美味しいサイズ糸より。この前僕リリース成功しましたぜ。うん。はい。はいあ、尻尾痛い。おっしゃ。ナイス。
しゃー。ちょっとオイラがね引っかかっとるんですわ。でっかいやつ。オッケー。俺これ何に引っかかっとるの？小田さんのスーパーライト。あ、小田さんのスーパーライトか。オッケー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 。よし。あれ？でっかいやつっすわ。ちっちゃいやつですわ。それは普通のやつっていうか。多分ね、そんなに変わらんけんね、真ん中に入れたところ。おお、やったよえい。セットいる？ー。いるいる、これ。いや、これいりますって。いや、これマジいらん。ただ牛いや、これ違う。違う違う違う。あー、マジか。ここでもこれ俺。ここまで太いよ。ねえ。ここでもこれ俺。まあ、てかさっきも釣ったけど、一匹。やつじゃけんで逃がしたりしよるけんよ。あ、すんなり上がってくるこのエソ。あかん。ほんまあかん。このエソしか釣れへんって、ほんとエソしか釣れんの？違うんやない。いや、エソですって。あら？違うんやない。あれ？なんか、あれ？あれ？あれ？いや、小田さんの釣ってない。赤い。ここや。ナイス方向やけど、俺のも釣られとるやないだから言うてやないですか、小田さんの釣っとるんやないですかっつって俺。のも釣られとるやないか。ナイス。美味しいよ。でかっ。サイズよ。話してもろた。沖に行かんと釣れんやつ。 32。お。あのどかだね。外海とは思えない。ー、また外れたか。なんで？針大きくしてみなさいって。よいしょ、やられちゅう、やられちゅう。針を大きくするんだよ。だから針がないのよ。今下におるけん。よいしょ、下おるけん、落として。いやー、エソさんやったら針切られてる可能性があるな。やったあ、糸切ってない。糸切ってない。
ったかな、当たったかと思うぐらい。今多分当たった。30、あ、当たっとる。いや、一応ハマチや。一応ハマチやる。うん、これは美味しいわ。ギリハマチ。ヘッドの色も剥げて目も取れて歴戦の勇士になりましたね。モーズチャンネル、ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。